元高級ホテル料理人が教える最高のカルパッチョの作り方。まず玉ねぎを繊維に立つようにスライス。ミニトマトは1/8。ミーン。魚を切るときは包丁の峰に人差し指を置き、全体を使うように引き切りすると、ビューティフルジュースね。そしたらつたら、異様な高さから塩からのインザ冷蔵庫。ソートにはミニトマト、刻んだ大葉、粒マスタード、ちょっと塩、胡椒、エクストラモコミチさん、タヤミモコミチです。を加え、ぐるぐるぐると混ぜ、しぼけ色にはしませんが、まずい。いつですぜ。あとはなんか適当に玉ねぎ散らして、適当にソートかけて、美しい感じの土的なカルパッチョだったなる。だってこれで。ワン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 。スナボーイ。What?